が導く別世界、ナユタの奇跡実況プレイパート49。皆さんどうもこんにちは、木更津です。お初の方は初めまして。今回はこの様変わりしてしまった残され島をまず一周していろんなところを見て回りたいと思います。でも大体の人は話しかけてもあまり意味のあることを言ってくれないので、とりあえずは、博物館に行きたいと思います。もう島にいろんな落下物が落ちちゃってて空の色も赤いんだよね。ウォラス博士、恋なんて覚えてないよ。おお、ナユタ君ではないか。どうも、ウォランス博士。君ならば必ずや意識を取り戻すと信じていたよ。そしてノイ君もよくぞ来てくれたね。だいぶ受け入れられてるよね、妖精なのに。ようやくいろいろと調べさせてくれる気になったかね。そんなこと決心しないの。ロボットじゃないんだぜ。おお、そんなに嫌わないでくれたまえ。ノイ君が島に現れたおかげでいろいろなことが分かってきたのだ。この島で起きる不可思議な現象の答えがね。それって、まず謎瓦礫が大量に降り注いだ件だが、これは島に時々発生する遺跡の落下に酷似している現象といえよう。おそらく同様のものだと考えていいはず。違うかね、ノイ君。その通りなの。彼は長い間月としてあの空にあり続けた。それが少しずつ老朽化してこの世界非常に遺跡として落ちていたんだと思う。そしてそれは星のかけらにも同じことが言えるの。あれはミトスの民が作り出してテラに保管していたものだから。星のかけらも遺跡と一緒に落ちてきていたんだね。どちらも原因は同じ、テラがあの空にあったからか。話はまだ終わりではない。実は突き詰めていくとさらに面白いことが分かってきてね。面白いこと？遺跡も星のかけらもこの島に集中的に降り注いでいた。しかし誘引たる異世界が上空に存在していたならば、なぜそのような偏りが起こる？確かに、この上にあるとかでなければ、こんなすっごい上にあるんだったら、もっと左右とか、違う国とか島とかに降り注いでもおかしくないんですが、かけらは残され島の特産物って言ってたから、多分ここにしか降ってきてなかったんですよね。確かに残され島に降り注ぐ理由がありそうですね。私もそう考えてね。試しに瓦礫の落下の様子を観察した上で、観測した上で様々なケースを検証してみたのだが、残され島に落ちるという答えにたどり着くためにはある条件が必要だったのだよ。すなわちこの世界は休憩であるというね。あ、どうかね、ナユタ君、世界は平面などではなかったのだ。この仮説を証明するにはまだ時間は必要だろうが、これは歴史的な大発見だよ。覚えだけど、確かに覚えてる。あれが僕らの世界の本当の姿。これはテラから落とされちゃった時かな。平面じゃないとは思っていたけど、こんな形でわかるなんて。ナユタ、こう
う研究とか大好きなナユタが確かに反応薄い。うん、もう少しばかり驚きのリアクションを期待していたのだが、やはり少し元気がないようだね。とにかくこの検証結果は今後の落下現象への備えとして大いに役立つに違いない。あの瓦礫の落下によって我が祖国でもかなりの被害が出ているようだし、とにかくできることをやらねばな。うっかりね、漢字を読み間違えそうになるとね、噛むね。いつものことだけど。そうですね、わからないけど、そっちはよろしく頼むの。というで、この実況シリーズ始めてパート1の時、冒頭でこの世界は平面で世界には果てがあるみたいなことをナユタが言ってましたが、今回の件でそれが違うってことが分かったんじゃないかな。そしたら今度師匠のところにも行ってみようかな。瓦礫すげえ。あれ位置が変わってる。このヒットポイントが大量にある、なんて言うんだろうな、こいつ、こいつのヒットポイントを一回全部なくしてみたいよね。裏でやっとけって話だけど、師匠外に出てないってことは家の中にいるんですかね。そっか、これを使えばチェイン100とかもいけるんじゃないだろうか。実績解除のあれなんかできそうだよね、これ使えば。敵だとすぐに死んじゃってなかなか難しいですけど。あ、でもヒットポイントなくなっちゃいそう。あー、倒してしまった。チェイン89でした。これ攻撃力の弱い武器に変えたらもうちょっといける気がする。久しぶりだな、ここも。そして誰もいねー。あれ、じゃあ岬とか行ってみよっか。こっちから行けるよね。おっと、来た。お、うわ、めっちゃ見えてんじゃん。二つあった月の一つが、あれが寺なの。封印が解かれたことで真の姿を現して、もう姿勢、姿勢制御も始まってる。姿勢制御ってなんだ。再創生のためにずっとあの場所にあったんだね。この地上を消し去るために。それもなんか不屈だな。ナユタ、その、何も言わないで、ノイ。もうどうしたってあそこへは行けないんだ。僕たちにできることはもう何も。おっと、あんなところに人がいる。海の方にはかなり大きな遺跡が落ちてきたみたいだね。と一緒に。ドラッドさんが立ってるし話を聞いてみようかな。じゃあ行こう。見張りさん、ドラッドさん、誰かいるけど、誰かいるけど無視しよう。パパママただいま。海は歩けるのかな。汗だった。おう、ナイト、目を覚ましたんだな。いやー、よかった、マジで心配したんだぜ。
ごめん、心配をかけちゃって。なにってこと。これは朝さんも安心できるだろうしな。お、のっつーちっこい妖精さんも一緒か。あんたも元気にしてたよ。うん、とりあえず体は大丈夫なの。ところで、こんなところで何してるの？ああ、この向こうの方に新しく落ちてきた遺跡を見張ってる最中なんだ。この後ろの大きいやつですね。見晴らしはいいんだが、高くて危なっかしい場所で、うっくり旅行者や子供が入り込まないよう注意しとかねえとな。ちなみに今はオルバスさんが島中を見回ってくれててな。いや、俺も見張り番としてもうちょっと頑張らねえとな。だから師匠がいなかったんだ。二人ともやっぱり元気ねえみてえだな。ごめん、つい。ああ、いいってことよ。シグナのやつは行方不明になっちまったみたいだけど、あいつのことだ。そんなに気を揉まなくても、そのうち絶対戻ってくるさ。だからお前も元気出さなくちゃダメだぜ。うん、ありがとう。シグナは戻ってこないって知ってるんだけどな。入っちゃダメって。でもここで師匠のこと聞いたから、師匠に会えるようになったとかそういうこととかあるかな。今パトロール中ってことだよね。回りしてるって。それとも一回うちに戻ってアーサと話すのかな。こっち行けないもんね。誰もいないし。違うな。どうしたら話が進むのかわからないや。もう一回師匠のところに行ってみるとか、あ、村長のところに行ってみるとか。怒るわけでもないし、師匠も戻ってきてないよな。あとどこ見たらいいんだろう。ダメ元でやっぱ村長の話聞いてみようかな。普通、まあモブはモブでいいや。声なんか知らねえ。あ、ナイタ、目を覚ましたのか。おお、それに妖精殿もいらっしゃるとは。きっとあなた様のご加護のおかげですな。ありがたや、ありがたや。私、そんな大層なものじゃ。やれやれ、うちのじいさまは一回信じ込むとこの調子なんだよな。ん？ってことはルーパスって村長の孫？って、そんなことはどうでもいいや。目を覚まして何よりだぜ。ありがとう、ルーパス。村長、僕が寝ていた間、村はどんな状況だったんですか？まあ、見た通り降ってきた遺跡による被害がかなりあってな。幸い怪我人は出なかったものの、
撤去作業に時間がかかりそうじゃ。あに大きいやつだもんね。畑や漁などにも異常気象の影響が出ておる。問題は山積みじゃな。そうですか。僕はこのゼクストを止められなかったから、クラも結局連れ戻せませんでしたし。ユタ、おぬしはまだ15歳じゃ。すべてを背負うことはない。あまり気を落とすでないぞ。ま、今は村全体でなんとかこの事態を乗り切ろうって頑張ってんだ。なた、お前も本調子になったら何だって手伝ってもらうからな。覚悟してるよ、便利屋。わかったよ。妖精殿、しばらくの間、ナイタのことは頼みましたぞ。任せてほしいの。進まないな。やっぱりアーサに、あ、違った。イベントだ。村みんな、思ってた以上に元気そうだったね。最後とも多そうなのに向きに頑張って。うん、私もみんなを見てたら少しだけ元気が出てきたの。一人一人が今やることをやるしかないか。でもあの門が壊れた今、僕にできることなんて。子供声？おーい、なゆた。あ、こいつ岬にいたやつだよね。ブーティーっていうのかプーティーっていうのかよく見えないけど、ちょうどよかった。のってのもいたか。どうしたのプーブーブーだよな、これブーだよな。どうしたのブーティー、そんなに急いで。大変なんだ、岬に魔獣が出たんだよ。今言ってたような幼稚園魔獣とは全然違うみたいでさ。ドルの兄ちゃんがなんとか俺を逃がしてくれたんだけど、がベルが逃げ遅れちまって。な、ベルが危ない。ベルってあのドルさんの背面に目もくっつけてた子だよね。宝探しやった子。ドラッドさん、大丈夫？ああ、ナユタか。くそ、あんな魔獣が出るなんて。魔獣は、ベルはどこに行ったの？奥の遺跡だ。騒ぎに駆けつけてきたライラと一緒に追い込まれちまって。ライラまで巻き込まれてる。ライラまで？あそこは海の真ん中だ。あのままじゃ。ドラッドは気を失ったようだ。海の上じゃ逃げ場がないね。ドラッドさん、待ってて。二人は僕らが必ず助ける。ノイ、急ごう。ということで、怪我人を放置して、こっちか。行きたいところなんですけれども、動画時間が長くなるので一回ここで終わりたいと思います。いやー、進め方がわからなくてグダグダしてたせいで何も進まずに終わってしまうというね。次回、あの大きな遺跡入ってライラたちを助けたいと思いますので、もしよかったらまた見てください。それでは。